イアー、ファイティング。本作は、ありそうでなかった。消防士をテーマにしたアクションゲームです。消防士といえば、男の子の人気職業の一つで、現在でもなりたい職業ランキングで、上位にランクインする人気の職業です。さて、本作はかなり本格的で、状況や目的の説明を受けた後に、マップの確認や消防車の配置、使用する道具の選択などの、事前準備を綿密に行い、現場に突入していきます。現場では道具を駆使したり、ジャンプしたり、壁を蹴破ったりして、被災者を助けていくのですが、被災者それぞれにも、体力が設定されており、被災者が燃えたりすると、どんどん体力が減り、ゼロになると死んでしまうという、非常にシビアなものとなっています。規定数の被災者を助けられないと、ゲームオーバーという、かなり残酷なゲームとなっています。プレイヤーは、消防士として、緊急事態に対応し、被災者を救助するために、様々なアクションを駆使しなければなりません。このゲームは、消防士の勇敢な活動を、体験できる貴重な作品となっています。プレイヤーは、緊迫感あふれる現場で、被災者を助けるために、全力を尽くすことが求められます。このゲームは、消防士の仕事の大変さと、責任の重さを、実感できる作品となっています。平安風雲伝。平安時代の日本を舞台とした RPG です。主人公は陰陽師の神楽という少年で、仲間は有名な陰陽師の阿部の生命や、その他の陰陽師や武士や巫女で、対する勢力は陰陽師の阿修や道満と、彼と手を組んだ、末路は沼民として鬼と呼ばれた、山わろ一族という存在となっています。RPG としてはオーソドックスな、作りに見えますが、経験値が入らない代わりに、非常に強力な力を持つ、式神を召喚して戦わせることができたり、貨幣の概念がなくて、アイテムを物々交換で、手に入れる必要があること、そして何よりも、戦闘で死んだキャラクターが、二度と生き返ることがないという、リアリティの高い設定から、現在でも一部の人たちから愛されている、隠れた名作として知られています。このゲームは、平安時代の日本の世界観を、しっかりと再現しており、陰陽師としての戦いを、体験できるのが魅力です。戦闘で死んだキャラクターが、二度と生き返らないというリアルな設定は、プレイヤーの戦略をより一層緊迫させます。このゲームは、RPG ファンには、ぜひともプレイしてほしい一本です。妖怪バスター、ルカの大冒険。本作は、もともと、アメリカのアニメである、宇宙家族ジェットソーの原作とした、アクションゲームの、グラフィックや BGM、世界観を、一新して作られた作品です。タイトルにもなっている、主人公の妖怪バスター、ルカとは、当時人気を博した、マルカツスーパーファミコンの、看板娘キャラクターで、タイアップ作品とも言えるでしょう。実際に戦うのはルカ自身ではなく、ルカが持っている鬼の生首で、この鬼の首がカービィのように、敵キャラクターを吸い込んだり、吐き出したりして攻撃したり、壁に張り付いたり、時にはバイクに乗ったりと、
とんでもない汎用性を見せてくれます。このルカ及び鬼の首の自由自在なアクションと綺麗なグラフィックと BGM で隠れた名作として親しまれています。このゲームはアクションゲームの中でも非常にユニークな作品となっており、プレイヤーはルカと鬼の首を使いこなして様々な敵キャラクターと戦うことができます。リトルマジック修行中の見習い魔法使いメイとなって一人前の魔法使いを目指すために魔法学校の課題に挑むというのが本作のテーマです。このゲームはパズルゲームとして楽しめます。魔法学校の課題とは魔法石を所定の台座へと押して運ぶという倉庫版的なものとなっています。しかしメイは見習いながらも物体を動かす粘土魔法と時間経過で爆発を起こす魔風玉という二つの魔法が使用可能です。これらの魔法を駆使してミッションをクリアしていきます。この二つの魔法という要素が倉庫版とは大きな差異を生み出しています。さらにメイをはじめとした登場キャラクターの可愛らしいアニメーションも本作の大きな魅力となっています。決して超有名タイトルではないものの、知る人ぞ知る隠れた名作として人気の作品となりました。全国高校サッカー。サッカーを志す高校生たちが、避けては通れない年末年始の恒例行事。それをリアルに再現したサッカーゲームが、こちらの、全国高校サッカー、です。全国にあるなんと4000校から、お好きな1チームを選び、3年間で全国サッカー選手権で、優勝を目指すのが、このゲームの目的となっています。オーソドックスなシステムのサッカーゲームですが、選べるチームが本当に多いのが特徴です。文字を反転させているだけなので、なんとなく地元のチームを選んで、勝たせたくなるのは親心だと思います。基本的にファールが存在しないのは驚きで、相手が明らかに妨害してきて、颯爽と点数を取られるのは唖然としました。また、予選が結構試合数が多くて、高校サッカー選手権の過酷さを体感できます。高校時代にサッカーに明け暮れた人も、そうでない人も、気軽に高校サッカーを楽しめる、一本だと思います。ジャムズ。本作は、サイコロを使った落ち物パズルゲームで、画面上から落ちてくる、カラフルな色のサイコロを使い、
同色のサイコロを揃えて消すのではなく、同色のサイコロで挟んで消していく、という独特なルールが特徴です。挟まれたサイコロは目が一つ減り、目が0になると消えます。挟まれるサイコロの色は、単一でないといけません。ルールを聞くと簡単そうなのですが、いざプレイしてみると、一度に頭の中で、判断しなければいけないことが多く、結構焦ります。しかしその分、狙った連鎖が成功すると、かなりスッキリしてストレス解消になります。面白いシステムなのですが、このシステムを活かしきれていないのは、対戦相手のコンピュータの方です。実は放っておいても、高確率で自滅していくため、ゆっくりプレイしていれば、それだけで勝てることも多数です。もう少しコンピュータのレベルを上げてもよかったのでは、と思いますが、落ち物パズルが好きな人は、一度プレイしてみても良いと思いますよ。バイキングの大迷惑。このゲームは、異なる特技を持った3人のバイキングをそれぞれ操作しながら、捕らえられた宇宙船から脱出を図るパズルアクションゲームです。ジャンプやダッシュのできるエリック、弓矢や剣で攻撃できるバリオブ、盾を持ちガードができるオラフ。この3人を場面場面に応じて使い分けながらゴールを目指します。ルールもわかりやすく、チュートリアルもついているので、非常に取っかかりやすいです。序盤は特に、少し考えればわかる仕掛けも多く、サクサク進みます。後半は、中間セーブができない関係上、時間がかかってしまいますが、全くクリアできない難易度、というわけではないので、バランスがとても良いですね。コミカルな要素が多い。同じステージでミスし続けると、主人公たちが愚痴ったり、神様に怒られたりします。ですが、ゲームとしては非常に楽しめます。隠れた名作と言っていいと思います。実は自分